会の彼方のグループです。私はパフィフィと申します。ユラインです。ハッシュです。シェフです。よろしくお願いします。今から私たちは100円ショップについてお話ししたいと思います。なぜ私たちはこのトピックを選んだかというと、100円ショップとはいいよと日本にいる先輩から聞いたため、100円ショップのことをもっと詳しく知りたいと思ったからです。この発表の目的は、どんな人が100円ショップに行くかを知りたいです。そして人々はなぜ100円ショップに行くかを知りたいです。では皆さん、100円ショップとは何ですかと伺いたいんですが、皆さんはもうご存知だと思います。では改めてご説明させていただきます。100円ショップとは、店内の商品をすべて1点100円で販売する店だということです。店の商品はすべて同じ料金で売られています。では皆さん、日本で一番人気がある100円ショップはご存知でしょうか。このグラフをご覧ください。一番人気がある100円ショップはザ・ダイソーです。では皆さん、なぜザ・ダイソーは他のショップより目立ちますか。不思議だと思いませんか。では次のグラフをご覧ください。このグラフはザ・ダイソーの売り上げです。このグラフよりザ・ダイソーの売り上げが年々売り上げが上がっていることが分かります。私の方から以上です。はい、私からまずは100円ショップに行く理由を説明します。こちらのグラフをご覧ください。これはサイトからアンケートの結果のグラフです。私たちはこのグラフより寄せの理由に分けました。その寄せの理由は、品質を気にしない、種類が多い、時間を過ごす、最後は安いです。横軸は100円ショップに行く理由と示します。縦軸は女性と男性の両立です。赤い部分は女性で、青い部分は男性です。1番目は品質を気にしないものが欲しい時です。品質を気にしないで100円ショップに行く日本人の女性は 60% で、男性は 52% です。100円ショップには仕事で急に必要になった時など、多機能量であれば役立つものが多く売っています。例えば USB です。急に必要になって、その USB の品質を気にしないで買います。2番目は、ブラインさんが説明します。私から以上です。はい、2番目は種類がたくさんあるためです。このグラフより種類がたくさんあるため、100円ショップに行く人は女性の方が 7% 高いということが分かりました。アンケートより日本人は何か欲しいものがあるとき、まず100円ショップに訪れてみる人が多いと分かりました。なぜかというと、専門店に直接行くより安くて、選択肢もたくさんある100円ショップをまず見てみるの方が得でしょう。そして私たちが得た情報から、ダイソーの商品の数は今 5万アイテムがあり、新商品開発の数は毎月最大500アイテムがあるそうです。続いて3番目は時間を潰すためです。女性と男性の同率で差があまり見られません。日本人は出かけるとき100円シ
ョップに行くのは目的ではなく、暇なのでついでに寄る人が多いということです。最後、100円ショップの商品は安く売っています。次、この表をご覧ください。この表はフローリング掃除用管効果掃除用交換ウェットシートの比較結果です。はい、緑の部分は100円ショップで、赤い部分は100円ショップで、緑の部分はドラッグストアとエイオンです。ドラッグストアとエイオンの水分量と拭き取り量は100円ショップと比べて差がなしですが、エイオンの値段は100円ショップより安いと表しています。おかしいでしょう。でもエイオンの1枚価格の1枚価格は高いので、シートの数はダイソーと比べて少ないです。したがって100円ショップの質が変わらないのに、とても安く売っていることが分かりました。はい、私から以上です。私から考察を説明します。まず、日本の景気率のグラフとさっき説明してくれたザ・ダイソーの売上のグラフを比べます。2008年のところをご覧ください。この2つのグラフより2008年からグラフが増加することが分かりました。このように日本の景気率が上がると100円ショップの売上も増加するという関係があります。ここから私たちが考えられたのは、日本の景気率が悪くなったら100円ショップの売上も減少するではありませんか。日本の景気率が悪くなると100円ショップに訪れているお客様の数も減っていくはずです。私たちはそう思ったのは、今も100円ショップに行かない日本人がいるからです。だから日本の景気率が悪くなったらその数は増えるのではないかと考えました。私が調べたデータより、日本人は100円ショップに行かない理由は3つあるそうです。1番目は不要品を買うのを防ぐためです。2番目、買いすぎに注意するからです。最後は100円ショップはスーパーと比べたら値段が高い時もあるそうです。つまり節約したい時に100円ショップは使いたくないということです。ですから景気が悪くなったら行かなくなるのではないかと思います。はい、最後は結論です。私たちは100円ショップについて分かったことを言います。1番人気がある100円ショップはザ・ダイソーです。そして2番、100円ショップは品質を問わないものが欲しいときに行く人は多いです。最後は日本の景気が悪くなると100円ショップに行く日本人は減っていく恐れがあります。これは私たちの参考文献です。以上で終わります。